はい、皆さんこんにちは。今日はですね、チューンウェアのキャッツアイというね、モバイルバッテリーをご紹介したいんですが、まあこれ猫の目でね、残量が確認できるというね、形なんですけどね、まあ、ちょっとね、お求めやすいお値段になったということでね、こちら試してみようと思っております。それでは行きまーす。はい、それではですね、こちら、チューンマックスキャッツアイバッテリーとね、書いてますけどもね、まあ、チューンウェアからね、出てるんですが、まあ、この猫の瞬きで電池残量をお知らせしますというね、ことでね、まあ、1万ミリアンペアアワーなんですよね。で、裏を見るとね、こういう感じ、USB-C と A の2つの出力があって、ここ、その目玉の大きさでですね、まあ、このパーセンテージがね、わかるらしいんですけどね、そう、こちらね、結構猫好きとしてはね、ずっと気になってたんですよね。で、こちら開けていきます。で、こっからかな、パカッというね、感じで、じゃーん、出てきました。これね、なんか質感がね、かなり高いんですね。なんていうか、赤はね、iPhone7 のプロダクトレッドみたいなね、まあそんな感じの色合いと思ったらいいでしょうかね。うん、結構ね、いい質感がいいです、これ。それで、他はね、これポーチがね、入ってますよね。キャリングポーチですよね。中に何か入ってるんで後で見ますけど、でこれは取扱説明書で、これは日本語がちらっと見えましたけども、でこれは製品保証書とね、いうことになっておりますけどもね。それでこちらのポーチの中に何が入っていたかというと、これね、ケーブルなんですよね。ただこれ本体の充電用と、あとは USB-CC のやつがね、入っていますけどもね、まあそれぞれ、まあこれはまあ iPhone 用だけではないというね、感じなんでしょうけどね。ライトニングは入ってません。でこちらですね、取扱説明書見てみます。でまあここ、まあ、各部の名称なんてことでね、まあ、それぞれ出力なんかがね、ちゃんと入ってます。入出力ともに 5V2.1A というね、ことのようですけども。それでね、こちらのページは、まあ、本体のね、充電の仕方とか、まあ、これはマイクロ USB なんですよね。そう。で、こちら、まあ、複数のね、充電ができますよというね、ところが上の方に書いていますね。これそう。そういう感じですね。はい、それではね、何はともあれ、こちら充電しないとね、使えないですよね。私は 5V2.4A のアンカーのね、充電器で充電します。でこちら入力ポート、これ左からね、出力が C と A があって、でこの右足がね、入力用 2.1A 最大と書いていますけどね、まあ、結構ね、触ると質感がいいバッテリーですけどね。でこれ充電をこちらで回収しますけどね、ここかな、はい。でこれでね、充電をね、始めると、このようにこのまぶたがですね、この今だから 50% ぐらいってことでしょうかね、半分ですからね。それで充電中はね、このように、まあ、目がね、こう点滅するようなね、感じになるわけですよね。それでね、これ終わった時に見ると、目をガッとね、見開いたような感じになるわけですよね。はい。でこれね、裏側にそのインジケーターをね、表示させるためのね、場所があります。あのさっきのね、くぼみのところに、指のね、腹を当てるとですね、このインジケーターがね、光るということで、でこちらがまあ LED らしいんですけども、今手をね、指を乗せるとこうやってね、出てきます。 100% ということが確認できます。それでキャリングポーチのね、入れ具合、まあこういった感じでね、まあベルベットのね、まあ、この袋がついてくるわけですけどね、まあ、なかなか素敵ですよね、これ。まあ、夏場はちょっとね、厚めには感じますけどね。それでは USB-C のね、充電時間を測っていきたいと思います。 iPhone X を 1% にした状態でですね、まあ、いつも通り 100% まで、何時間何分かかるかを測っていきたいと思います。で今ね、開始したところでストップウォッチも回し始めました。それでまあ基本的にはね、スリープ状態でやりますけども、
それで、これ最初の電圧が 4.83 の電流は 2.24 とかでしたよね。それで10分後です、こちら 14% 充電が済んでいます。まだね2アンペア超えている感じですけどね。で20分後こちら 27% です。まあ、こちらも2アンペアちょいというねところでしょうか。で30分後はいこちら、1.8 アンペアぐらいに、ね、ちょっと落ちてきましたが 39% 充電、結構ね早いですねこれモバイルバッテリーとしては。でお次、1時間後でございますけども、68% 電流はね 1.5 を切ってきた感じですね。これで1時間半後はい、なんともう8割超え 86%、 電流もね1アンペアぐらいになってきてますね。で1時間45分後に 93% になりまして、それで2時間後にね 97% になりました。電流はちょっと下がってます。それでまあ2時間18分後に見ると 99% でね、あと 1% というねところですけども、まあ終わったも同然ですよね。でこちら100になったのが2時間22分後ということでですね、まあ結構ねモバイルバッテリーとしてはね早いんじゃないかなというね、そんな印象ですけどね。結構ね2時間ですでにねもう 90% 台後半行ってましたからね、いいですねこれね。ただまあこれ主に使うのはねタイプ A の方だと思うんですよね。特に出先ではそうです。でこちらもね 1% のね状態から、まあ、充電をね、していきたいと思います。でこちら充電開始ということで、でストップウォッチもね回し始めました。はい、それで、こちら初動はですね 1.8 アンペアぐらい出てましたよね。でこちら10分後でございます。はい、12% 充電ということでね、まあ、少しねタイプ C よりはペースが遅いようですが、20分後はいこちら 23% ですね。電流も 1.5 アンペアぐらいです。で30分後こちら 32%、電流は 1.38 となっていますけども、で1時間後でございます。はい、53% ですね。で電流もね 5V 1.09 とかになってますよね。で、こちら1時間半が経ちまして 72%、 まあ結構いきますよね。で、まあ、電流は1アンペア切って感じですね。で2時間でどのぐらいいったんでしょうか。2時間で 88%、 まあ2時間で88ってね結構いきますよねこれ。で2時間半後でございますが、こちら 97% も佳境にね入ってきていますよね。まあ終わったようなもんですね。だいたいこっからはね鈍化しますけども、2時間40分で 99%、 電流も 0.5 を切っています。そして2時間49分に 100% になったというね感じですよね。はい、それでこちらグラフにまとめました。でこれ中ほどですね、上の Apple 12W っていうね iPad Pro 付属のやつがね2時間42分だったんですけども、まあ、これ USB-C のね猫はこれ、まあ、2時間22分ですからね、それよりも20分早かったんですね。でタイプ A でいうとね7分ほど遅かったですけどもね、だからまあ大体この iPad Pro 付属の 12W 相当というね感じの実力なんじゃないでしょうかね。まあ、モバイルバッテリーでね、この力っていうのはね、結構ね、使い勝手としてはいいと思うんですよね。で、まあこれ、タイプ A の方でも2時間で 88% 充電が完了してましたしね、タイプ C の方だと1時間半で 86% っていうことでね、まあ、結構ね、モバイルバッテリーとしては現実的にね、しっかり使える、まあ、この実力なんじゃないかと思いますよね。それでまあ iPad Pro にねつなぐと、まあどんな電圧と電流なんでしょうか。今ですね3割ぐらいのね充電の状態でつないでみましたけどね、まあ、それで数値を見ますとねこんな感じで 2.3 アンペアぐらい出るんですよね。でまあそれに加えて複数接続、iPhone 7 Plus をね3割ぐらいの状態で今ねタイプ A の方にねつないでみました。まあそうするとね、これ数値はどうなんでしょうね。で、iPad Pro の方を見ますとですね、やはりね、ちょっとね、電流がね、1.3 とか4にね、下がるんですよね。
で、まあ、この状態で、まあ、ちょっと同時にね、電圧、電流計ね、つけられなかったんでね、これ交互になっちゃいますが、やはりね、ちょっとね、少ないという感じですよね。はい、ということでね、今日はお値段が安くなったキャッツアイバッテリーをね、試してみましたけどもね、今3980円ということでね、まあ私はね、この赤はね、ちょっと家族でね、女性向けにね、ちょっと、まあ、買ってみたんでね、まあこれ使ってもらおうと思ってるんですがね、あとはね、黒とかね、白とかもあるんで、まあ自分だったらね、これ黒かなと思ったりね、するわけですけどもね。で、こちらアマゾンでもね、売ってるみたいなんで、前のお値段の時にですね、まあちょっと気になってたけど、買わなかったっていう方、猫好きの方ね、いかがでしょうか。まあなんといってもね、可愛いデザインが特徴のモバイルバッテリーでした。それではまた。この動画が役に立ったと思ってくださった方は、いいね。そしておすすめ動画とチャンネル登録の方もよろしくお願いします。